これだけだ。結構やっぱり冷えそうでね、今もう8.2度まで下がってきた。本当。ブルーシートの上に直接ポンと置いてあるんで、ね、ちょっと高いよね。
れた。よくこんなとこ見つけたね。これを登っていくのか。色がすごい面白いから、なんだっけ、中上なんとかっていうのがすごいよ。岩に根っこを張ってるっていうのがさ、すごい工場だよね。船内が帰る。ここにこれをつけた人、これをつけた人もすごいよね。